よし、わかった。おう、キリト。そうだね。ごめんね、キリト。ちょっと怖い夢を見ちゃったみたい。すごく怖かったけど、大丈夫だよ。それに、キリトと一緒に眠れて気持ちよかった。どうかしたの？そっか。ねえ、またお昼寝しようね。ちょっといいかな。あの、この間はありがとうございました。ピナの成長アイテム探し手伝ってもらって。なんで謝るんですか？私のせいですし。プレゼント？キリトさん。そんな、そこまで言ってくれるなら。
キリトさんからのプレゼント。すみません、ずいぶん連れ回しちゃって。そうですか。私も実は楽しいです、そのデートみたいで。そんなことないですよ、中にはこんな大きいのもいますから。あんなのが乗ったら私潰れちゃいます。ピナって実は私が現実で飼ってる猫と同じ名前なんです。猫のピナも私の肩に乗るのが好きだったから。私最初はとっても怖かったんです、そのアインクラッドの全部。でもピナに会えてからはここでどう生きていくかってことがやっと考えられるようになって、キリトさんに会ったあの時だけじゃなく、この子にはいっぱい助けてもらってて。ピナがまあねって言ってます。現実世界の方のピナもこんな感じなんです。もっとそうだ、現実に戻ったらぜひ猫のピナを見に来てください。子供を作るって話、あれ間違ってるの。そうだったんですか、ママどうしてそんなことを。でも嘘というわけじゃないんだよ。キスもその
子作りに含まれているというか、なんというか。そのはっきり言うと、説明するのが恥ずかしいことだからです。子供作りが恥ずかしいことなんですか？でも生物的には種をつなぐ上でとても大事なことだと思いますけど。人間って難しいんですね。それで結局のところ子供ってどうすれば作れるのか教えてくれないんですか？キリト君ずるい。なんていうか。そうだ、ユイちゃんにはまだ早い。だから知らなくていいの。子供だと教えてもらえないんですか？社会的、あるいは責任能力的な問題ですか？それにユイはまだパパとママの子供でいたいから。うんうん、それがいいよ。よし。